皆さんこんにちは。本日は毎日プレスリリースのご視聴ありがとうございます。これから30分またお付き合いいただければと思います。今日のプレスリリースのテーマですけれども、着物×バイオプラによるスリッパと、京都のホテル SDGs 取り組みの発表ということでお話しさせていただければと思っております。まずはですね、各メンバーから自己紹介させていただければと思います。はじめ私株式会社リコーの藤田と申します。リコーのですね、環境事業の開発に取り組んでおります、リコー環境事業開発センターという静岡県の御殿場市にある拠点から、参りました。本日はどうぞよろしくお願いいたします。こちらのコトス、京北コトスから、放送しておりますけれども、隣に同じくリコーの小坂の方からもご紹介、自己紹介させていただきます。株式会社リコーの小坂と申します。よろしくお願いいたします。私は、本日ご紹介するスリッパ の材料として採用していただいている発泡 PLC とプレアの事業企画を担当しております。よろしくお願いいたします。で、本日ですね、リモートでもつながさせていただいておりますが、土村さん、私、京都 SDGs コンソーシアム事務局の土村と申します。今回、京都市観光協会様と一緒に、ホテルの SDGs 取り組みについてアンケートを取らせていただきましたので、その内容を発表させていただければと思います。こんにちは、観光協会の小橋でございます。いつも大変お世話になっております。短い時間ですがよろしくお願いいたします。ありがとうございます。じゃあ続いてホテル日光プリンセスの、笠井様よろしいでしょうか。本日はよろしくお願いいたします。ホテル日光プリンセス京都の笠井でございます。本日は弊社の SDGs の取り組みと、4月から始まります、脱プラスチックの対策、取り組みについて、発表させていただきたいと思います。先ほどリコー様からも発表があったように、本日のプレスリリースとしまして、着物かけるバイオプラによるスリッパ、そして、京都のホテル SDGs 取り組みの発表について、私、司会を務めさせていただきます、京都 SDGs コンソーシアム事務局の土村が発表させていただきます。で、全体の趣旨説明をさせていただきまして、その後、株式会社リコーの藤田様、小坂様より、着物アップサイクルかけるバイオプラによるスリッパの発表、その後、私の方から京都のホテルにおける SDGs 取り組みやプラ対策に関するアンケート結果の速報、12時45分からは、京都市観光協会事務局次長兼、京都文化交流コンベンションビロ事務局次長赤星様より SDGs の取り組み強化、そして連携調査についてお一言いただければと思います。最後に、ホテル日光プリンセス京都笠井様よりホテルのプラ対策についてお話し、いただく予定です。はい、最後は質疑応答とさせていただきます。早速リコー様より着物アップサイクル×バイオプラの、スリッパについて発表させていただきます。よろしくお願いいたします。それではリコーの方からアップサイクル×リニューアルということで、着物アップサイクルスリッパのご紹介をさせていただければと思います。今スライドに表示されておりますけれども、こちらはですね、そのタンスに眠っていた着物を活用させていただいて、かつですね、弊社の方で、事業化に取り組んでおります、植物と空気からできた、新素材であるプレアという素材を活用してですね、着物アップサイクルスリッパというものを試作させていただきました。でプレアの方はですね、このスリッパの甲の部分、中板の部分、中軸の部分に使わせていただいているというものになります。こちらのコトスで今展示しております着物アップサイクルのスリッパになります。このような形で、全体としては着物のアップサイクルで覆われているものになります。でもう一つ、こういった形でもこのスリッパ自体をですね、実際ホテルの皆様にも履いていただいて、モニターのアンケートにご協力いただいているというところになります。今回その着物のアップサイクルのスリッパに取り組まさせていただきました、背景ですとか目的なんですけれども、今回のテーマでは宿泊施設のアメニティグッズに焦点を絞りまして、環境に配慮して持ち帰りたくなるようなプレミアムなアメニティグッズとしてこの着物アップサイクルスリッパというものをご提案しております。今回は特にそのコトスのアップサイクルの素材でありますタンスに眠っていた着物、それから、
植物由来の新素材である発泡 PLA シートプレアという素材を掛け合わせることでスリッパを製作しております。で、その製作したものをですね、について耐久性ですとか衣装性あるいは加工性、量産性、こういったところの検証を今後進めていきまして、並行して実際のホテルの皆様にもモニターとして使用していただくということを進めております。今後ですね、検証から得た知見を、商品化のための課題抽出とか、解決手段の検討のために生かしていくっていうことを、でまたですね、この着物アップサイクルスリッパの製作には、今後、福祉作業所との協調といったところの可能性も模索したいと考えております。で、下の写真は今先ほど現物もお見せいたしましたけれども、ここ京北のコトスで展示している、アップサイクルスリッパになりますので、また見ていただければと思います。で、ここからはですね、プレアの、素材として使っておりますプレアの紹介を大阪の方からさせていただきたいと思います。それではスリッパの中板などに使われているバイオプラスチックプレアについてご説明をいたします。植物と空気からできた新素材、プラントとエアでプレアと名付けた発泡 PLA シートです。で、皆様ご承知の通り、気候変動や廃棄物による環境汚染が社会問題となって、従来のプラスチックから代替素材の転換の重要性が高まっているところですが、弊社ではバイオマス由来かつ成分改正の性質を有する数少ないバイオプラスチックの一つということで、早くからポリ乳酸に着目して発泡に限らず加工技術重合の研究開発を行ってまいりました。で、本日ご紹介するプレアには4つの特徴がございまして、1つ目はポリ乳酸を微細均一発泡させたシートであるということ。発泡倍率は用途に応じて制御することが可能です。で、2つ目はバイオマス度 99% ということで、プレアは若干の添加剤を含みますが、 99% がポリ乳酸で植物由来となっております。で、3つ目はしなやかで強く断熱性や干渉性に優れた素材です。で、最後にリサイクルやカーボンニュートラル、インダストリアルコンポストの、いずれにも適していて地球に還る素材という特徴がございます。で、昨年秋に成分改正プラマークも取得をしております。で、包装資材用に開発したグレードが、スリッパという、想定をしていなかった用途に活用できる可能性があるということで、今回はスリッパサンプルを作成して、クッション性など機能面も含めてご評価をいただいたというところになっております。発泡シートと発泡シートだけで作りましたのスリッパもございます。はい、ありがとうございました。じゃあ、ここからは、私より、京都のホテルを対象とした SDGs および、先ほどの、リコー様から発表いただいた、スリッパをはじめとするプラ代替素材のに関するモニター調査の結果を、速報として発表させていただければと思います。まず、京都のホテル対象取り組み実態調査のアンケート概要についてです。目的が京都市内のホテル旅館等における SDGs 達成に向けた取り組み、特にプラスチック問題に対する取り組みの現状を把握することとしました。調査対象が、京都のホテル旅館等の宿泊施設で、約67施設の、ホテルの皆様に、ご回答いただきました。はい、で、回答時期が2021年11月から今年の1月末までとなりました。はい、早速アンケートの結果についてです。で、まず SDGs 経営についてお聞きしたところ、実際にホテルの皆様の中で取り組んでいる施設は6割以上ということが分かりました。で、具体的にどのようなことに取り組んでいますかということをお聞きしたところ、使い捨てアメニティの室内置きの廃止をしたりとか、実際に、室内に置かずにフロントへのピックアップ方式に変更したということ、また、カードキーとかカトラリーを、プラ代替素材として木製のものを使っているといった、ものも、ございました。
で、実際にその SDGs の事業経営を行うにあたってどのようなことが課題になりますかということをお聞きしたところ、約半数が定量的な指標など活動の評価方法が未確定であるということであったりとか、社内組織内での展開方法が未確定であるということが課題と答え、ご回答いただきました。で、現在取り組んでおられるホテルにおけるプラスチック削減につながる取り組みとしましては、約半数以上のホテルでシャンプーのボトル充填式の利用をしたりとか、そもそも使い捨てのプラのカップを使用しないということが、半数以上のホテルで行っているという答えになりました。で、今年の4月から宿泊施設の、プラ資源循環促進法によって、宿泊施設でもそういったクシとかカミソリのアメニティについて有料化とか予備確認という、団体素材の転換等が求められることになるんですけれども、そのことを知っていますかとお聞きしたところ、約8割が知っていると回答しました。ただ実際の取り組みや準備については検討段階と答えたところが7割で、すでに取り組みをやっているというところは1割程度の結果となりました。で、全く検討していないと答えた方以外にどういった取り組みを行っている、もしくは検討する予定ですかということをお聞きしたところ、提供時にお客様に必要かどうかを確認したりとか、プラスチックの代替製品を、提供する、またプラスチックの使用量の少ない製品を提供すると答えた方が、多い、結果となりました。最後、まとめです。京都市内の SDGs 取り組みプラ対策としまして、実際に使い捨てアメニティの室内置き廃止であったりとか、一部のホテルではプラ代替品の活用と、取り組みが進んでいることが確認できました。一方で SDGs 経営に関して定量的な指標など活動の評価方法が未確定であるということや、社内での展開方法が未確定といった課題もホテルの半数で感じていることが分かりました。はい。で、プラ資源循環法に向けてアメニティ提供時のお客様への確認、またプラ使用量の少ない製品の提供等の検討が各施設で始まっている様子が確認することができました。ここからは、先ほどリコー様より発表いただいた着物×バイオプラスリッパに対するモニター調査の結果となります。はい。で、実際に、アンケート内容にしましては、スリッパの使用感、見た目、耐久性、コスト等についてお聞きしました。で、どの程度このスリッパが環境負荷削減に貢献すると思われますかということを尋ねたところ、環境負荷削減に貢献すると答えた方が約 60% 以上の方が回答いただきました。はい。で、実際に、植物由来の素材と着物のアップサイクルの組み合わせによって資源循環への貢献と衣装性の向上も期待できると思いますかと聞いたところ、こちらに関しては意見が少し分かれる結果となったんですけれども、5割が期待できる、4割がどちらとも言えないというような結果になりました。で、理由としましては、着物のアップサイクルということで使用場面が限定されることがあるということと、着物のその生地の側によって全体の良さが左右されるのではないかといった意見がありました。一方で、京都らしさがあるとか、一点物としてとても価値があるといった高評価をいただいたホテルもございました。またお土産とかお持ち帰りアメニティとして喜ばれるのではないかといった意見もございました。はい。で、クッション性についてです。で、こちらも少し意見が分かれる結果になりました。で、普通は4割強、不足が4割弱という結果になりました。で、クッション性についてはやはりちょっと触れるときしむ音がしたりとか、クッションが足りないといった意見が、多くございました。一方で履き心地は布なのでとてもいいっていう意見であったり、使用感は履きやすくて土踏まずの分はしっかりしているのではないかといった意見もございました。最後、こちらの、着物かけるバイオプラスリッパのアンケートまとめです。で、改善要望について主にまとめさせていただきました。で、着物のアップサイクルに対して、そして発泡 PLA シートに対しての結果を、主に2つ分けてまとめました。で、着物のアップサイクルに関してはやはり、それぞれお客様にとって主観とか好みが伴うので、全体の良さは左右されるのではないかといった声であったりとか、肌触り、直接肌に触れるものなのでもっとふわふわとして柔らかい、質感が欲しいということが、ございました。で、一方でいろいろな着物の柄を使うことになってスリッパもカラフルなものがあるのはとても素敵なのではないかといった意見もございました。
はい、で発泡 PLA シートに対しては、今開発途中ということもあって薄いとかペラペラといった実直な意見もございましたが、実際に、お客様が環境に優しいとか分別が楽っていうふうに思われることもあるんじゃないかといった意見もございました。はい、でまたホテルで使用した場合新たな試みとしてアピールできるのではないかといった意見もございました。はい、で、まあ、このような結果を改善要望をいただきましたので、今後その事務局とリコー様と共同してより良いもっとホテルの皆様に受け入れやすいようなプラ代替素材のスリッパ、環境に優しいスリッパを開発検討していきたいなと思っております。はい、私からは以上でございます。ありがとうございます。 SDGs への取り組み連携調査について公益社団法人京都市観光協会事務局次長兼公益財団法人京都文化交流コンベンションビロ事務局次長赤堀周平様よりご意見いただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。浅井先生をはじめ京都大学の皆様のご尽力によりですね、持続可能なコミュニティや暮らしの在り方を問いかけ実践につなげることを目指すこのシンポジウム、大変意義深く思いまして大変感銘を受けている次第でございます。皆さんご存知の通り、コロナ拡大以降、京都の観光産業は深刻な影響を受けております。まだまだ先行き不透明な状況であるものの、今後多くの観光客の皆様をお迎えするにあたってですね、コロナ以前にございましたような観光課題が生じている、そういったところにのコロナ以前の観光に京都観光に戻さないと、そういうことを市長を含めですね、京都市観光局が一丸となって重要であるというふうに捉えております。その中でやはりその観光事業者の皆様、私ども1500社市内の観光事業者会員で皆さんいらっしゃるんですが、一丸となってですね、観光事業者である我々ができること、やるべきことは何なのかということをこのコロナ禍の間模索をしてきている最中でございます。例えばですけれども、混雑あるいはマナー問題などといったその京都の観光の課題の解消はもちろんでございますけれども、やはりその観光の力で地域文化の継承や地域コミュニティの発展、それから本日のテーマになっております自然環境の保全などの社会的課題の解決に貢献する、このようなことがですね、持続可能な観光へ進化させていくことにつながるというふうに思っています。またこれからも発生するであろうですね、災害感染症、そういった問題、さまざまな問題への対応ということで危機への対応力、レジリエント力を高めていくということが非常に重要になっていると、かように思います。このような中、私ども観光協会では京都市と一緒にですね、先ほど申し上げた通り観光事業者、観光客、そして市民の皆様がお互いにその尊重し合う、かけがえのない京都を未来へと引き継いでいくために、京都観光に関わる全ての皆様に大切にしていただきたいこととして、京都観光行動基準、京都観光モラルですね、こういったものをですね、昨年、策定させていただきました。これはやはりマナーの啓発というような一方的なメッセージではなくてですね、やはりその観光を支える事業者、従業員、それから市民の皆様、そして観光客の皆様に互いにやはりリスペクトをしていただく行動基準、そういったものを他都市に先駆けて制定させていただきました。さらにですね、私どもは1000年先も京都が京都であり続けるためにということで、サステナブルツーリズム推進に今年度、来年度と力を入れていく予定でございます。持続可能な社会の実現という視点を持って観光サービスをしっかりと提供しまして、そして市民生活や環境にも配慮しながら観光客をお迎えしようというものでございます。この今マーク出ておりますけれども、この理念に共感いただいた方であれば、どの事業者様でも使っていただけるようなものも策定しました。こちらの冊子、京都信用金庫さんとリーフさんと一緒に作らさせていただいた冊子でございますが、こういった紙面においてもですね、今後の私どものベクトルを表していきたいというふうに思っております。これは具体的に掛け声だけではなくてですね、こういったさまざまなサステナブルツーリズムを取り組んでいただけるような事業者様、若い力、それからベンチャー企業の皆様のお力を借りてお貸しいただきながら、そういった課題解決につなげていくために、このようなビジネスプランコンテストや業界の中のミートアップ、
という、それから、これはまさにアイデアコンテストの一例でございますけれども、さまざまな事業者の皆様からですねアイデアをいただいて、京都信用金庫さんと、実際に形に移していくような取り組みというものを今後展開していく所存でございます。この度の宿泊施設に対する先ほどご紹介いただきましたアンケート調査は、まさに私どものサステナブルツーリズムの推進に向けた取り組みの一つとして、浅利先生のチームの皆様と連携をさせていただきながら、宿泊施設における SDGs やプラ対策の実施把握に努めたものでございます。宿泊施設の皆様の意識も非常に高く、大変心強く感じております。我々として今後どのような取り組みを進めていくかということにつきましては、皆様のご意見を頂戴しながらですね、行政と連携しながら進めていければというふうに思っております。持続可能な京都観光実現のためには、繰り返し申し上げますが、観光事業者従業員だけでなく、これはもう大きなみんなごととしてですね、オール京都で取り組んでいく必要があるのかなと、そのために皆様の知恵を借りしながらですね、環境問題の対応、それから先ほどの課題で出ておりました、やはりこのまだこのテーマというのはさまざまな基準や指標、そういったものがある中で、京都の中の事業者もベクトルを定められていない部分ございます。そういったところをですね、やはり行政と私どものパブリックセクターでしっかりと連携をしながら進むべき道、そのようなものも皆様のご意見を授かりながらですね、取り組んでいきたいというふうに思っております。本日ご参加の皆様とこの思いを共有しまして、積極的な意見交換を重ねて新たな取り組みにつながっていくことを今後とも期待しております。私の方からは以上でございます。ありがとうございました。続いてホテル日光プリンセス京都笠井誠様よりホテルのプラ対策についてお一言いただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。はじめまして、ホテル日光プリンセス京都の笠井でございます。それでは弊社のちょっと SDGs の取り組みとそれに続きましてプラスチックの対策について報告させていただきます。弊社SDGs の観点よりですね、生ごみはホテルで出さないという取り組みを行っております。自社の方で生ごみ処理機をですね導入いたしまして、館内で発生いたしました生ごみの大半約 74% をですね自社で処理をしております。ただどうしても処理機で処理できないごみ、骨、魚の骨とかパイナップルの芯、またロブスターの殻などですね、硬いごみにつきましては今までは焼却処分ということで有料で焼却処分をしてですね CO2 を排出しておりましたんですけども、バイオマス発電プラントへ、そういう処理をですね依頼しましてですね、それからはメタンガス化して、発電に利用したりですね、一方では同プラントで、肥料化をすることによってですね、その肥料で有機米を作り、そのお米を弊社が購入し、社員食堂等で、消費すると、ゴミを一切出さない、そのリサイクルのループというものを構築することに成功して、現在に至っているという状況でございます。これにつきましては現在農林水産大臣の認定も今申請しているという状況でございます。他方お肉に代わり植物性由来の大豆ミートを使ったハンバーグなどサステナブルメニューの開発をしてですね、レストラン、あと従業員食堂でも採用しているということ、その他にトウモロコシ由来のストロー、あとサトウキビ由来のバイオプラスチックの袋、そういうものを導入してですね、テイクアウト商品の、お持ち帰り用にですね利用しているというのが現状です。また地域の環境団体や地元小学校と共同しましてエコクッキングを開催してですね、食品ロスの問題を学ぶ、親子教室を実施するなど食育また啓発活動にも注力をしています。そういった取り組みが認められましてですね、京都市環境4認定というものも受賞いたしまして、これがちょっとこの4つの認定になるんですけども、2R 特別優良事業所、もう一つが 2R および分別リサイクル活動優良事業所、あと 3R 産廃処理、 3R 等優良事業場、そして最後に食べ残しゼロ推進店舗、この4つの認証を4つを認定を取得しております。
まあ、この4つの認定を認定しておりますのは、京都市内でも弊社だけになるということでございます。また、令和元年には、京都環境特別賞と企業活動賞というものを受賞もしているというのが今の SDG に対する取り組みであります。そういたしまして、まず肝心要 の4月から施行されますプラスチック資源循環促進法、まあ、脱プラについて弊社の取り組みでございますけれども、アメニティに関しましては現在シャンプー、コンディショナー、ボディーソープ、こういったものをですね、ポンプ式のボトルを導入いたしまして、少しでもプラスチックごみの発生を抑制するということに努めております。ただその他のアメニティに関しましては、石油由来のプラスチック削減に取り組むべく、歯ブラシ、ブラシ、クシなどもですね、もみ殻を 35% 配合した商品など、環境に優しいバイオ資源を活用した商品というもののサンプルを取り寄せましてですね、また今回は京都町コンソーシアム様からも植物性由来の成分分解のコップ、あと植物由来の発泡樹脂などのその着物の生地を合わせのコラボのそのリサイクルスリッパ、あと木製紙製のハンガー等もご提供いただきですね、その商品もすべて合わせてですね、現場等で検討を重ねてまいりました。ただお客様に提供する上で少し難しい点もある、また選べる商品の選択肢が少ない、それによってまあコスト的なものも少し問題があるのかな、難しい部分があるのかなというところで、ただ今残された時間がまあ少ない中ですね、まずはその対象商品、歯ブラシ、カミソリ、クシ、ヘアブラシ、シャワーキャップ、この5品目についてまあどうしていくのかということで、一応3つの我々も対策で進めなければいけないのかなと思っております。1つはまあ常設からリクエストベースに変更する、もう1つは有償で販売をする、3番目がその環境に配慮したその素材なり材質形状のものに変更する、まあ、この3つのですね手段からですね、早くまあ答えを出してまあ実施していくというところで、今現場の方では検討を進めている最中でございます。私の方は以上でございます。最後締めとしまして、2校の藤田様よりお一言いただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。はい、本日は皆様毎日プレスリリースのご視聴いただきましてありがとうございました。引き続きですね、他のプログラムもございますので、お楽しみいただければと思います。本日はどうもありがとうございました。